こんにちは、サブタニカルです。失礼しました。こんにちは、サブタニカルです。今、横浜に来ています。みこと屋さんでポップアップを出しているアーボーズさんにこれから行ってきます。なるほど、なるほど、わかりました。いや、この日光が気持ちよすぎてね。もうだって4本目すもんね。だよな、こばーってなると開けられ全部僕のじゃないですか。あ、そうだね。2本は友達のも、2本はお客さんのやつで3本、そうですね。それでなんかすごいボリュームが多くて、あ、クマの すごい、ずっと撮ってた、ずっと撮ってる、飲んでるということはずっと撮ってる。こいつ飲んでしかないよ。すごい、チャンネル登録者数100万ぐらいいるんですか。いやいやいや、ま、ね、200万ですが、何も言われへん。ありがとうございました、ぐらいしか。こんにちはと、まだね、インタビューだと。そう、インタビューを、あ、すいません。はい、いいです、ちょっと待ってください。はい、一応これがあれだったんですけど、あ、かわいい。いつもお世話になってる。ああ、速乾でした。あ、そうなんだ。はい、よかった。あ、はい、わかりました。あの、全然インタビューなんだ。そんなインタビューされるようになって、いや、もう嬉しいよね。会えることはめったに。はい、あ、いや、全然別に。はい。じゃ、このこれをバックに、はい、あ、いい感じです。まず、はい、この始められたきっかけっていうのは。あ、始めたきっかけ、コロナっすよ、コロナ。あ、あの、僕ずっと料理人だったんで。あ、そうなんですか。20代はもうずっと料理と、まあ、バーテンダーみたいな飲食で、ずっと飲食してて、それも現場に立って飲食やってたんですけど、まあ、独立しようとしたタイミングでコロナになって、で
もうあのタイミングってマジでバイトもできなかったじゃないですか。だからこれは死ぬと思って細々と植物を売り始めたのが始まりです。本当に最初はあれですね、あのなんだろう、酒屋とかスーパーから段ボールもらってそれで配送してました。メルカリで。あ、メルカリ。いや、ほんとそんな感じです。え、じゃあそれ以前に趣味で植物を。あ、もう趣味でそれプラスで6年ぐらい、26ぐらいの時に始めたんで、6年7年前に趣味でずっとやってました。アガベですか、ほとんど。僕は青坊主、一応あのアカウントも青坊主コーディックスっていうぐらい開墾植物なんですよ。今回ちょっとその見せ方とかその持ってくる外だったっていうのもあってベアルートで持ってこさせてもらってしたんですけど、まあ、基本は開墾植物です。開墾植物。僕はもうパキポディウムとあとは灌木が大好きなんで、はい、大好きなんで、もうそもそもセンナとかモンストローサとか、まあ、あの辺がめっちゃ好きで、コミフォラ系、片方は高いからあんまり買えないけど、もうフンベルティからオルビクラリス、もう大、もう灌木大好きです。育てやすいっていうのもありますね、灌木は。かっこいいな。かっこいい。やばい、キュンとくる。キュンキュンし。めっちゃ飲んでるだけですか。あ、いえ、すごい。じゃあ最後に、はい、ごめんなさい、飲み終わった後。飲み終わっちゃった。飲み終わっちゃった。開墾植物でお気に入りは何ですか。はい、けど結局グラキリスですかね。やっぱこうやってイラストに落とし込んでるんで。あ、なるほど。もう結局グラスかね。やっぱ自分でも、まあ、灌木も好きだし、うん、あれだけど結局手乗りグラとか何個あってもいいなとか思っちゃったりして、結局集めちゃって売んなきゃいけないのに売ってないっていう。愛着、発根管理してちゃんと出たら売らなきゃいけないのに、なくてもまだ生活できるしなで、多いのはやっぱグラキリスが多い。両方のグラキリスを入れたら基本売りたくないってずっと思って。あ、家にハウスがあって。ハウスはないんですけど、まあ外管理してます。外管理で、はい、でっかいのは外管理で、アガベの小株とかコピアコアのちっちゃいやつは全部室内管理です。 LED で管理してます。西日とかが怖いんですよ、外は。ちっちゃいコピーは。あー、ちゃいますよ。なるほど。メインが開墾で、で、それがまあ6割かな。で、2割2割アガベコピーって感じです。あー。そうですね。あの、一番わかりやすいやつです。あの、コピー大好きだ。コピーアップは大好きなんです。僕もなんかよくわかんないけど、やっぱ好きで、好きだったんですよ。もうオープンしたてから。で、やっぱり、なんか多分僕はマス向きなんですよね。そのマニアックなのを提案するというよりかは、誰しもがなんか分かりやすい、かっこいいやつが好きなんですよ。分かる。の方がまあ普通にお客さんにも提案しやすいし、まあそもそも自分がかっこいいって思ってるから、売ることに対して何のためらいもないし、むしろ寂しいなぐらいの感じで。あ、みんなかっこいい。素敵だね。いや、っていうのはあるっすね。ありがとうございます。じゃあ応援しますね。西田さんにもよろしくお願いします。えっと、来た赤部のシロップのアイスが初めて。うん、ね、美味しかった。あれびっくりするんですけど、少しやっぱりそのメスカって作りがこう、やっぱりこうスモークスなんで、はい、ね、こう燻香というか、そういう味す、なんか後味全然違うし、ね、面白いですよね。メスカル食べた瞬間あれやろ、うまかった、びっくりした。そういうコラボって面白いですね。そう、だからやっぱすごいこだわって店やってはるの知ってるから、そういうとことをしたいっていうのがどうしてもあって、